こんにちは、メンズファッション研究家大山俊です。今回の動画では先日発表になりましたユニクロと JW アンダーソンのコラボレーション企画があるんですけど、その中からですね、僕が注目しているアイテムをですね5つご紹介をしてみたいと思っています。このユニクロと JW アンダーソンのコラボレーション企画は結構長く続いているものなんですけども、ユニクロ U と並んで毎年恒例のですね一つの楽しみになっているのかなと思っています。まあ、どうしてもですねユニクロ U の方が毎年早めにリリースされるので、そちらに注目が集まりがちなんですけども、こちらのユニクロと JW アンダーソンのコラボレーションも僕自身をですねめちゃくちゃ楽しみにしてるんですね。というのも JW アンダーソンというのは結構著名なデザイナーで、ロエベというブランドがあるんですけども、そちらでクリエイティブディレクターを務めているんですね。ご自身でもですね JW アンダーソンという名前でブランドを持っているんですが、まあ、どちらもですね結構高い価格帯でなかなかですね手が出しづらいブランドなので、そういったハイブランドのデザインをユニクロ価格で買えるというのはめちゃくちゃありがたい機会なので、僕自身もですね毎年楽しみにしている企画の一つかなと思っています。まあ、そんな JW アンダーソンとのコラボレーションの中からですね、今回は厳選して5つですねおすすめのアイテムをご紹介していきたいなと思っていますので、ぜひ最後までお楽しみいただければなと思っています。こちらのチャンネルでは大人の男性に向けてメンズファッションの基本を分かりやすく解説していますので、よかったらチャンネル登録の方もよろしくお願いします。具体的なアイテムの解説に入る前に、まずはですね JW アンダーソンっていうのはどういう特徴があるのかということをちょっと触れておきたいなと思っています。まあ、服のデザイン的にはですね結構ベーシックで定番的なものを軸足としているんですね。その点はユニクロの世界観と結構マッチしているのかなと思っています。ただ軸足はベーシックではあるんですが、その中にですね変化球を交えていくのが JW アンダーソンの一つの特徴なのかなと思っています。例えば左右非対称になっていてズレがあったりだとか、あとはチェック柄を対応したりだとか、マルチボーダーみたいなものもですね結構 JW アンダーソンでは出ることが多いんですね。まあ、今期の中にもですね結構このようなアイテムもあったりするんですけども、ベーシックなんだけどもちょっと派手めのものもあったりするのがユニクロ U とはですね大きく違う点なのかなと思っています。そういった基本的なイメージというところを理解していただきながら、まあ、早速一つ目のアイテムからご紹介したいなと思うんですが、僕がですね今期注目しているのはまずはモッツコートですね。これはですねパッと見た中でなかなか良さそうだなというふうに感じました。まあ、モッツコートというのはもともとがミリタリー由来のアイテムなので、ちょっと武骨で男らしい雰囲気のあるアイテムなんですけども、今回の JW アンダーソンのモッツコートを見ると結構ですねシャープで洗練されたデザインにまとまっているのかなと思っています。なんかモッツコートに漂うやぼったさみたいなものが抜けていて、どこかこうシャープな雰囲気があるので、これはですね僕自身もすごく注目しているんですね。そして結構面白いのが色なんですけども、僕はネイビーの方がちょっといいかなと思ってるんですが、これを見てみるとですね、まあ、写真を見ていただきたいんですけども、本体部分と腕の部分で色をちょっと変えているんですね。本体がネイビーなんですけども、腕の部分はブラックかもしくはダークネイビーかという形で、ここで色の切り替えがあるんですね。ここも JW アンダーソンらしい部分かなと思うんですけども、そういう細部にですね趣向を凝らしているんだけども、全体のバランスとしてすごく整っているので、これはいやらしくないというかやりすぎ感がないデザインなのかなと思っています。まあ、個人的にはネイビーもすごく気になるところなんですが、オリーブの方もですね非常に仕上がりがいいような気がしますね。ただこれはですね写真で見ただけではなかなか分かりづらいので、実物を見ながらどちらの色を購入しようか決めたいなと思っています。まあ、オリーブというのはどちらかというとまさにですねミリタリーっぽい色合いでもあるので、こちらを選ぶことで本当にですねやぼったくならないかどうか、ここが決め手になるかなと思っています。特にコートって面積が広いじゃないですか。ですので失敗するとですねやぼったさ満点になってしまうというか、踊る大捜査線のですね青島刑事っぽくなりがちなので、そこの色の風合いだけはですねちょっと気にしてみたいなと思うんですが、モッツコート僕自身もすごく注目しているので、ぜひ皆さんもですねチェックをしていただきたいなと思っています。はい、続いて2点目なんですが、こちらもコートになりますね。ダブルフェイスシングルコートというアイテムなんですけども、これもですねなかなかオーソドックスで使い勝手が良さそうな感じがするかなと思っています。まあ、形としてはすごくですね定番的なステンカラーコートに近いようなイメージなんですけども、サイズ感はやはり今っぽくですね少しゆったりめの仕上がりになっていて、これはすごく使い勝手がいいのかなと思っています。まあ、このようなステンカラーコートみたいなものは定番のユニクロでも作りがあるんですけども、そちらは素材がですねポリエステルに
になってるんですね。ですので季節的には春だとか秋に活躍するようなアイテムかなと思うんですね。まあ、一方で今回の JW アンダーソンのダブルフェイスシングルコートという名前なんですけども、こちらのアイテムに関しては見た目はほとんどウールに見えるんですね。まあ、素材としては 45% ポリエステル、 35% がウールですね。そして残りの 20% がナイロンという形のコンボ素材になってるんですが、見栄えとしてはシンプルなウールのコートのように見えるので、特に冬場に活躍してくれるのかなと思っています。僕は定番のユニクロステンカラーコートを悪くはないんですけども、素材の風合いがあまり好きではないので、どちらかというと今回の JW アンダーソンのコートの方が気になっています。まあ、今季はですね、ユニクロ U でオーバーサイズのコートを買っているので、もう一着買うのはちょっと悩みどころではあるんですが、なかなかこういったシンプルで品のいいコートって見つからないので、ちょっと今回これは買ってみたいなというふうに思っています。色に関しては定番のネイビーなのか、またこちらもオリーブがあるんですね。これもですね、ちょっと悩みどころではあるんですが、オリーブの色感次第でどちらにするのかを決めてみたいなと思っています。はい、続いて3点目にご紹介したいのがですね、シャツなんですね。商品名はファインクロスストライプシャツ（長袖）というものになるんですけども、これはですね、結構ギリギリなアイテムかなと思っています。JW アンダーソンらしいですね、左右非対称になっていまして、ストライプシャツなんですけども、右と左でストライプのピッチ感覚がですね、ちょっと違っているんですね。まあ、そういった点ではちょっと奇抜なデザインになってはいるんですけども、ただですね、シャツの形としてはオーソドックスで使いやすいのと、まあ、ストライプの柄に関しては右も左もそれぞれ違ったピッチなんですけども、どちらも使い勝手のいいような形になっているので、これはですね、ちょっと買って僕もトライをしてみたいなというふうに思っています。結構 JW アンダーソンのシャツって僕は気に入っていて、今日着てるものも実際にそうなんですけども、これは春夏に展開してたもので、今も実際に売ってるものなんですが、かなり形が良くて気に入ってるんですね。まあ、襟もちょっと小さくて、第一ボタンまで締めて小綺麗に着るのがいいかなと思うんですが、 JW アンダーソンのシャツというのはすごくお勧めしやすいかなと思っています。その中でもまさにブランドの象徴ともいえるですね、左右非対称のシャツというのはすごく僕は期待感があるので、こちらもですね、皆さんぜひチェックをしていただきたいなと思っています。はい、続いて3点目ご紹介したいのがニット、いわゆるセーターですね。こちらの中から僕がちょっと注目しているアイテムなんですけども、カシミヤクルーネックセーター長袖、これがですね、なかなかいいんじゃないのかなというふうに感じています。これはですね、写真だけのパッと見だとものすごくオーソドックスに見えるかなと思っています。特に僕が気になっているのはブラックとグレーなんですけども、非常にですね、シンプルな作りなんですが、これはですね、背面を見ていただくと分かるかなと思うんですが、前と後ろで色を変えてるんですね。ブラックのセーターに関しては裏目がネイビーになってるんですね。そういったバイカラーのですね、仕上がりになっているのが非常に面白いなというふうに感じています。ブラックとネイビーって僕の中では鉄板だと思っていて、この2色の組み合わせって結構相性がいいんですね。ですので、このような前と後ろで色が違うというちょっと飛んだデザインであっても全く違和感なく馴染みやすいかなと思っています。あと気になるのはですね、カシミヤの風合いですね。これがやぼったく見えないかどうか、そこが気になるところと、あとはやっぱり素材の関連で価格がですね、1万円を超えてくるというところですね。ここがですね、ちょっと一つハードルになるかなと思うんですが、その価格というところを差し置いても買いたいと思うかどうか、ここが決め手になるのかなと思っています。本命はブラックなんですけども、ちょっとスウェットっぽく見えるようなこのグレーもなかなか雰囲気がいいかなと思っているので、これはですね、実店舗で見ながら決めてみたいなと思っています。はい、そして最後5点目にご紹介するのが、こちらもニットなんですけども、ローゲージクルーネックセーター（長袖）というアイテムですね。こちらは通常のユニクロのニットの価格帯と同じぐらいなので、まあ買いやすい値段なのかなと思っています。まあ、シンプルな丸首のニットではあるんですが、リブの使い方にちょっと工夫があって、首元のリブも結構太いですし、袖だとか裾のリブも大きめになっているんですね。あとは色の混じり気というところが結構特徴的で、ネップ状になってるんですね。単色ではなくて様々な色が混じっているところが、これがどう転ぶのかというところが気になるところなんですが、色としてはですね、結構様々なカラー展開をしていまして、気になるのがブルーかもしくはナチュラルかというところですかね。かなり絶妙なところなんですが、ハマればかっこいいかなと思うんですが、全然しっくりこないことも考えられるのがこのニットかなと思っています。
まあ、いわゆるですねフィッシャーマンニットというところをベースにしながら作ってるんですけども、どこかレトロな雰囲気が漂うニットになっていまして、この感じが自分自身にフィットするかどうかはですね、実際に店舗で試着をしながら確かめてみたいなと思っています。はい、以上ですね5点が僕がですね現時点で気になっているアイテムなんですね。この中で間違いなさそうなのはモッツコートとダブルフェイスシングルコートかなと思っていまして、その次に挙げられるのがカシミヤクルーネックセーターですね。これもそんなに外さないかなと思うんですね。あとは左右非対称のシャツに関しても、これもですねそこまで飛びすぎたものではないかなと思うので、僕の中ではチャレンジングなアイテムではあるんですが、ちょっとこれはチェックをしたいなと思っています。でローゲージのクルーネックセーターね、これだけはちょっとギリギリ買わない確率の方が高いかなと思うんですが、そういった部分もですね皆さんの頭の片隅に入れていただきたいなと思っています。はい、ということで今回の動画では10月16日に発売になりますユニクロと JW アンダーソンのコラボレーションラインの中から僕が気になっている5つのアイテムをご紹介させていただきました。これはですね蓋を開けてみないとわからないところではあるんですが、10月16日の発売日ですね、実際に商品を買ってそれを着ながらですね答え合わせをしてみたいなと思っていますので、そちらの動画もぜひお楽しみいただければなと思っています。まあ、JW アンダーソンのコラボレーション企画というのはユニクロ U よりもやや人気は劣るんですけども、それでもですね結構ハマりのいいものもあったりするんですね。まあ、動画の中でも何度もお伝えしているように、僕がユニクロで買って一番気に入っているものはまさに JW アンダーソンとユニクロのコラボレーションのアイテムなんですけども、こちらのデニムジャケットがめちゃくちゃ良かったんですね。ですので結構ですね大当たりのアイテムというのも出やすいのが JW アンダーソンかなと思っていますので、そちらも楽しみにしながらですね発売日を待ちたいなと思っています。以上、スタイリストの大山俊でした。よかったらチャンネル登録の方もよろしくお願いします。